どうも、花宮ネクです。今回もエンチャントファームをやっていくぞ。前回偶然にも変態四天王と出会ってしまって激闘を繰り広げたところでしたね。あんなへんてこなやつらに動画一つ分の差しを割くか悩んだが、悔しいことに面白いやつらだったので採用してしまいました。前回はボス戦オンリーだったので、今回はぼちぼちエリア探索とかしたいですね。ほら、ブックスちゃんも暗い話してないで行くぞ。あ、そういえば闇の領域からの別ルートで王道ってところに行けるってことを発見したんですけど、こんなに簡単に行けるルートなのになかなか気づかなかったよ、このルート。ただ王道は一旦放置。今関心があるのは光の領域。光存在を知ってから5動画ぐらい放置してるからね。さすがに気になってるんよ。と、そんなことを思いながら動画外で黙々とレベル上げしていた時のこと。各地に強大な存在が現れた。もしかしてレベルを上げすぎましたかね。これ、現在の編成はこんな感じ。次に突撃する光の領域ってところがどうも男子禁制らしいので、嫌がらせのためにもアホほど男臭いパーティーを一軍にして鍛えてたんですが、あんな通知が出てきたのならば一旦予定変更。取り逃がした宝箱の回収がてら今まで探訪したところを全て洗い直すぞ。よし、まずはこの南の浜辺から。あ、この世界で初めて話しかけた釣り人さん、元気？おお、なんか感慨深い後半戦ってのを実感するね。ブラッドボーンで月が赤くなった時みたいな。それじゃあ探索開始だ。稲葉百万鉄さんのコーヒートーク実況でも iPad で見ながらまったり巡ろうっと。南の浜辺、洞窟あたりには何も変化がないな。次だ。集落や墓地もざっと回ってみたけど特に変わりなし。話す内容も変わらず。次だ。ついでに以前ボコられたニンニンをウォーター1サードフォームの必須効果であっさり倒して、ポイズンが住んでいた小屋になぜかいた謎生命体ハーピーも倒して、この先は行き止まりなんだよな。エルフの森方向も特に強大な存在は出現してないってことか。変な存在ならたった今張り倒したけど。うわ、んなこと言ってたらいた。シルエット的には太ましいドラゴンかな。雷の古竜。この BGM か。この BGM 聞くと脳に快楽物質が溢れ出てまともにプレイできなくなるんだが、最近日常生活を送ってる時はこの BGM か太閤立志伝5の野戦 BGM が脳内で流れっぱなしなんですよね。太閤の方も神曲なので視聴者さんにはぜひ聴いていただきたい。さて、正直こいつは今戦えるレベルじゃないってのはなんとなくわかるぞ。適当に戦って適当に負けようぜ。想像以上の強さ。100点を食らったウォーター1ちゃんはともかく、当倍のコンフューズさんも一撃か。とりあえず1ターン目の行動は全体麻痺、全体雷物理で、2ターン目の行動は全体ドラゴン物理、全体雷魔法か。ふむふむ。雷の牙、噛み砕くか核属性もあるのね。厄介。お疲れ様です。よく頑張った方だよ、ポイズン。なんか頑張れば勝てそうな匂いもするが、まあブラッドウォーターちゃんと同じく一旦放置しましょ。それじゃあだいぶ寄り道しちゃったが、改めて光の領域に行くぞ。どうも、すいません。ここに女の子だけの楽園があると聞いたのですが、初老のおっさんとか男格闘家とか入っても構いませんね。まあまあ、そんなこと言わずに何もしませんから、へへへ。女兵士さんの戦闘グラフィックかわいいな。特に顔が好き。
こういう丸っこい顔で口がないグラフィックが好きなんだよね。オーガバトル64みたいなさ。まあ見た感じそんなに強くもなさそうなのでパッパと倒しちゃいましょ。男3人に勝てるわけないだろ。クエイクさん、なかなかのダメージが出ていいね。クエイク先生は J ガン枠だと思ってろくに育ててなかったんだけど、鈍足になる代わりに魔法威力 1.2 倍がシンプルに強いわ。急に呼び止められたからびっくりしちゃったよ。男がいても気にしないんだな。さて、もらったヤミーちゃん人形の性能は？誰かに似た人形、即死を無効化。ダークネス1ちゃんのことやろな。さすがにわかるぞ。これはおそらく正気を失っていてもヤミーちゃんのことを考えているエモい関係みたいなことだと思われる。リップ RPG シェアワールドでは因縁があるんだろう。多分ここで暮らしてる女の子たちから話を聞けるんですけど、なんか平和に暮らすのが一番ですみたいなことしか言わないので、しゃらくさいなこいつらって気持ちを抑えきれん。語尾のニコニコも煽られてるようにしか感じない。ニコニコ汗の顔文字とか諭す雰囲気で煽ってくるやつの語尾につきがち。おっと、闇が溢れ出てきそうになってしまった。いかんいかん。可愛い女の子の皮をかぶってるんだから相応の話題チョイスってのがあるよな。可愛い女の子はオーガバトル64を例えに出さないかもしれんが、お、中間ポイント助かる。ちょっと裏路地っぽいところもあるんだな。この先は工事中なので危険。飛び降りれる。そんなん飛び降りない冒険者は冒険者じゃねえわな。あら、スラム街みたいなところにつながってると思ってたんだが、がっつり海とつながってるとは。南の浜辺から始まった冒険だけど、この辺が島の最北端なのかしらね。しかし光の領域への嫌がらせに男パーティーできたが、男限定イベントは起こらないし、交代区相手に無力だし、そろそろ一軍メンバーに戻そうかな。でも1回ぐらいは男祭りでボス戦したいな。なんか謎の物体が打ち捨てられてるな。馬のような、アノマロカリスのような。先に宝を取ってからと。大丈夫か？ほほう、雷属性の武器や魔法ね。男パーティーだと雷とかいうハイカラな属性は縁が遠くてな。何か作れるかな。お、あるやんけ。パイク派生の雷の槍か。ポイズンに持たせとけばイベント進行はできそうだな。よーし、雷の槍でブスブス刺せばどうにかなるやろ。ほれほれ。叶えるユートピアの起動に失敗。あ、断る。ディスペアを実行しようとしてる。物騒。例外エラーはやめろ。
私もついさっき AVIUTL の例外で2時間宿泊してたんだよ。おお、立ち上がるとちゃんと人が立ってわかるな。緊急回避率の加減がなくなるだと。ウィンドイチちゃんと同じく超スピードで回避するタイプか。ならばウォーターイチちゃんサードフォームの出番でしょう。魔法必中の恐ろしさを見せてやるぜ。男どもは適当に殴れ。丈夫さ低下 100% ってバフが入っちゃった。クイックムーブくんの防御力は5ターンの間ボロボロよ。しかしコンフューズさんの攻撃は絶対に当たらんだろうな。コンフューズ魔法で混乱とか狙っとき。ダメだ、男どもの攻撃はまるで当たらん。一応殴らせはするけど主力はウォーターイチちゃんだな。これはうわー、コンフューズさんメタルブレードで即死したけど速い分攻撃力は大したことないなとか油断こいてたけど即死技だったか。反言法もただじゃないってのに、まあ惜しみなく復活させてやるか。ウォーターさんで250ダメージ。いいよいいよ、どうせ攻撃は当たらないんだし。コンフューズさんは魔法バフアイテムを使っとき。毎回このセリフ言ってる気がするな。暇な時間ができがちなんだよな、コンフューズさん。おお、500ダメージ出た。一気に 25% 削ったぞ。当倍なのにウォーターイチちゃん鬼神のごとき強さになっちゃってます。オーバーブーストとやらで強化されたっぽいけど特に何かが変わったようには見えないな。さて通常攻撃が痛くなってるような、そうでもないような。なんか進化を発揮させないまま倒しちゃった気がする。まあいいか。勝利。回避タイプに対してはとことん強いぜ、ウォーターイチちゃん。なるってこと。かわいいじゃん。クイックムーブくんが仲間に。あ、よく見ると女性でしたか。失礼しました。
鋼タイプってだけで耐性が優秀すぎて1軍に入れそうだな。攻撃しつつ素早さを上げるクイックスラッシュ。毎ターン終了時に素早さが上がる加速。素早さの倍数回だけ追加攻撃するオーバーブースト。オーバーブーストだけよくわからんな。どういうことだ。さすがに気になったのでウィキで調べたところ、敵と自分の素早さを比べて、自分が2倍速かったら2回追加攻撃、3倍速かったら3回追加攻撃っていう自己バフ技みたいですね。この計算には素早さバフは乗らないんだとか。その素早さも上げんといかんですな。あ、近所に風の子竜さんもいたのですが、相変わらずまだ倒す気はない。放置放置。ただ適当に殴りかかったけど、大して強い感じはしなかったんですよね。子竜を倒すんなら最初はこいつかもしれんな。といったところで今回はこの辺でお疲れした。よければフォローやチャンネル登録よろしく。